皆さんこんにちは、ハワイのジーノです。いかがお過ごしでしょうか。今日はですね、ちょっと仕様でビッグアイランドに行くので、なんかいろいろ時間があると思うので、ビッグアイランドでもなんかいろいろ撮れたらいいなと思ってます。だから、ね、空港がね、ほんと誰も人がいなさすぎてちょっと不気味です。でもちろんお店も全部閉まってるし、で今ずっと、そこは今ねチェックインしてきたんですけど、なんかなんだ、すごいフォームを書かされた、どっから来てどこに行くんですかみたいな。でなんか2週間以内になんか発熱はありましたかとか、そういうチェックの紙を剥がされました。あ、そんで書いてセキュリティ通るじゃん、セキュリティ通る時にその自分の記載した電話番号にかけられた、かけて、あ、本当の電話番号ですねみたいな感じで、なんかね嘘の電話番号とか書く人がすごい多いって言ってました。びっくりですね。今日僕が使うのは、風強い。今日僕が使う飛行機はですね、格安の、サウスウェストエアラインを今日は使います。なんか本当最近、いつ参入してきたっけ？去年とかだっけね。ハワイアン航空に対抗して、すごい値段を下げてきた。メインランドの会社で、格安なんで全部エコノミークラス で席とかもね、なんか決められないと、なんか早い者勝ちみたいな感じの飛行機なんで、なんかどんな感じなのか、ちょっと中身を見せれたらと思います。つうか、遠すぎない。名物のボロボロのシャトルバス。こっちはね、確かね、新しくされた方のエリアじゃないですかね、空港の LCC とか格安の飛行機専用の方をなんか作って、なんか格安なんだけど、ターミナルが一番最後にできたから一番綺麗なターミナル、すごい綺麗、見て、なんかハワイの空港じゃないみたいじゃない？こんな。The Center for Disease Control and Prevention, spread of germs. Please keep 6 feet.そろそろ着く、そろそろ着きます。よし、で、下ゲートセーブの下、すごくない？なんかどこまで流されるんですけど、これってあれかな、地上に出て乗るタイプですかね。見えてきました。ここで、Thank you too。
乗り込みました。結構ね、結構空いてます。でこれ席が全部自由席だから、早いもん勝ちで座ってって言われた。でなんか隣の人と席開けて、真ん中は開けてくださいって言われました。到着しました。ハワイに、ハワイアイランドに。今日はですね、カイロアコーナーの方に来ました。到着しました。でこれから車を借りて移動したいと思います。ゾーン3? This is zone 3. This is a What kind of car is it?
Nissan Road. It says no. This is Zone 3, Row 3. なんかね、チロっていうね、あの、チロっていうアプリを使って、GHC、あ、いや、あ、見つけた。多分これです。